そんなわからん？それめっちゃかくやん。でも、うん。あ、匂いそんなよ。うん。ケフって。ケフって言ったが今。その反応私、昔飼ってた犬がしたぞ。犬じゃないもん。ケルベロスやもん。それ知ってる。あ、なんか目が痛い。あ、そんなに？嘘？いや、違う違う。これは関係ない目が痛い。何やねん。やっぱこう人間よりもきっと嗅覚が鋭いから。あ、辛いわ。あ、ほんあ、え、食べた？なるほどね。いや、あ、鼻がかゆいもん。辛い。あ、なんかなるほどね。鼻に入りそうな勢いで近づけてみ。しないね、そんなことね。やめといたらよかった。あ、痛い痛い。鼻痛いな、これな、近づけて。え、じゃあ目近づけてみて、目。いや、それはなんてことすめんねん。やめろや。あ、目痛い目痛い。でも目、あ、